除雪車に関しては雪国の過酷な環境で、稼働するものですから、特に、雪国の除雪作業に、貢献したいなという気持ちで一人一人作ってると思います。インパルスさんはね、やっぱりこの青森の雪深い中で大変頑張っていると思って私らは見てるんですけど、ものすごいですよね、迫力があって、これからも頑張ってほしいですよね。毎日大変だと思いますけど、体調管理に気をつけて頑張ってもらいたいと思います。寒い中、よく広いところを40分で、除雪するのはすごいもんだなと思って。そうですね、飛行機が、無事に飛んできたり降りてきたところを見ると、嬉しいですね。やっぱりやっててよかったなと思います。やめようと思ったことは一度もないですね。飛行機の航空機のその安全運航を守っているっていうことで、やってこれたのかなとは思うっすね。寒くなると雪も多くなります。それに合わせて、ホワイトインパルスさんの稼働率も高くなるということで、その寒さといった時にベストな状態で、作業できるようにその上物の作業、車の操作、ヒーターとかのことを、気遣って仕事しています。除雪隊の、プラウは雪をかき分けて押すということですので、全開での、走行になると思います。うちの CC でもまずは迅速な対応ということで、雪が降ろうが槍が降ろうが、必ず出動します。30年間目の前にある車を、直すと、車を走らせると、妥協はしないと。そしていつかまた、油田の車が来たり、車検来てもらったり、そういうふうになればいいなと、それだけです。私たちは安全最優先で行動しております。安全とは貨物を投稿さえするだけでなく、第一にお客様や仲間の命を守ることが目的とも言えます。またお客様からお預かりしたお手荷物一つ一つには思いというものが込められており、その思いをやはり途絶えることなく安全確実に搭載することを実行しております。自分たちで、作ったトラックがああやって雪国で元気で動いていてくれるのを見るとやっぱり感動しますね。彼らの行動があってこそ私たちが青森空港で雪の中働けるのではないかなと思います。一つの目標にみんなで向かっていくと、そこの団結力ですかね。車を直すことによってホワイトインパルスさんの、チームワークで除雪ができるんじゃないかと思います。この稼働が、雪国を支えているんじゃないかと